早いね君たち。オッケー。ちいちいち今日は1です。はい、3月10日、水曜日シングル大会始めます。わー、本日は21人大盛況ありがとうございます。マニアックス直前ということで皆さん集まってくれてるんだったら嬉しいなということで、本日は石崎です。開幕ゼロ回戦を紹介していきます。ヤマトラバーサスマジックミラゴーです。で次が、俺一回飛ばすわ。ブッパーアルファ近く来といてください。ブッパーアルファ来といてください。今日は一先でちょっとテンポよくやるので、皆さんトーナメント見て進行協力してくれると嬉しいです。さあ画面はヤマトラ大幅リード。この場合でユリアンはワンチャン作りにくい。お足が飛んでくる。お足に小技にしたら強すぎるからな。踏み込みダイヤシュワーガード。さあ敵はいいです。ヘッドリープはこれも幻惑効果。中まで投げて2枚目が見える。あー、投げ式誘ってタックルタックルヘッド。ゲージは使わない。ユリアン的にはベーストの形で取り返す。どうそうだったと思う。まあ難しいな、あれな。どんな状況でも使うべきもあるし、今のは誤差でもなかったし、欲張りたい気持ちもするよ。まあ一番いいかもしれない。さあ今度は一見ユリアンピンチ。ゲセットでかわすが、一度追い返す。だー、前捨て、いや前捨てしたのに。デリブル、小足が崩れたが、ヘッド待ったかな。出ない、しかも当たってる。ちゃんとして、ちゃんとして。というわけでバチバチありました。勝ったのはこう。じゃあブッパーアルファ、ブッパーアルファ、はい、ブッパー。 We await your return, warrior. おい、どっちも来ねえな。あ、ブッパーいた。はい、タミー。びっくりした。ごめん。はい、じゃあ次はブッパーアルファ、とりあえず準備やっちゃってください。次がハムと草壁くん。はい、ハムと草壁くんです。あ、高橋さん、どうもどうも。クミさんが楽しみだ。クミはこのブッパーアルファと勝った方とですね。さあ本日ブッパヒューゴ。ブッパさん久々ですかね。大体毎週一時いるんですけど、まあこういう時だとね、やっぱりゲスト久々って感じになっちゃったりするけど、延長して、事態が延長してあと2週間、まあ、今週と来週までになればいいなってとこですが、また4月ぐらいからね、みんな気合いてくれると嬉しいです。あと、こんなわけで、おお、ハザースコンだ。いやー、抑制が強い。スリジャン体系、ヒットからの抑制。破綻仕込みがブームなんだ。ガリガリ仕込んだね。ああ、まあ、見たいですね。なかなかゲームショットには厳しい時代が続きます。まあ救世主となるね、本日稼働のエクストリーパーソスクロスブースト、あの辺りでね、なんだろう、トップの持ち合わせするお金が増えている上げて直線15はきつい、きつい。あんま逃げージあるけど、どこで吐く。バックステも混ぜて、なんとか画面端で活路を見出したいが、アルファ徹底してますね。投げる、まだ残るが、シャガーダイは何だったの。それはあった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 。何今の、何、気候保育、気候保育がしゃがみダイパーに化けたそうです。勝ったのアルファ。じ
さあ、ハムと杉尾くん。あ、じゃあ、ごめん、草壁くん、草壁くん。We await your return, warrior.次がオリュアナゴです。アナゴさん次なんでよろしく。コマさん毎度ファイターが優勝するところを見に来ました。久しく優勝してないね久しくしてないね。さあ画面は生ハムバーサス草壁と、いやもう最強伝説って俺あれだよ、まず畑中最強伝説以外は俺最強伝説聞いたことないよ。あー、遅らせジャック取るエルボー付きで高めあるわ。あー、いや、いい下がり。これはここで崩されないようにローリスクに回ると。坂部くんはね、僕一押し。電磁電磁、これはおしゃれ。お話言って、ドン。誰かがクリアは、それは言った覚えない。これは俺無理だ。さあハムも久々なもんで、ちょっと陣台あたりの精度が厳しいか。トルネードでゴリゴリ来る。画面端はネクロのお時間ですが。距離離しすぎるとね。さあワンチャンス掴んで入れ替わってリープはつながるリープでしたが中足よ黒の中足が8000枚潰してました。さらにジャックを吹っ飛ばしてロリル。これはちょっと慣れてなかった感あるかも。分かったな草刈くん。じゃあ次オリュアナゴです。で次が大平さんと俺なので大平さん近くいててください。はい、ゼロ回戦さん、4試合目多いよ、めっちゃ多い。さあ久々のオリュ君です。水曜はキャラ替えなしだけど大丈夫チュンリーと。さあ優勝候補筆頭その1、筆頭って並べていいんだっけ、ね、まあいい、まあ、間違いなく優勝候補の1つですね。アナゴさんがまずはゴリゴリ行く。これで中足肘が一瞬見えたが足引っかかる。これはエリア的には美味しい。すげえタイミングの大スピードだったな。暗転時ではどのユージスか分かんないから、あれどうなるかかなり分かんなかった。そうね、準備相手にはまあ前期はそうですけど、ゲージの相手にやりに行ってっていうやっぱり感じがどうしても出ますよね。もう捕まっちゃうと、ったったったー。第2ラウンドの危ない。まあまあモード切り替わりが激しい。準備でピオラスのって珍しいんですけどね。おこんばんは、ピノさんもともです。ゲーな今の激しいな。さあゲージがお互いあってフラマリ様相で逃げるが、だいぶ遅らせてるのいいですわ。アンドロガードルやり過ごす。2枚目ジャックタ、ジャックスピア、ジャックタ、ジョップでゲージは6割発見飛行だったか。出し上げ通る。もう一回ジャンプ台行けばスカスフェイクも入れたが、ここで投げ通る。さあゲージはかなり入っちゃったが、だったもうこれね、チュンリー2マックスだとじゃんけんの頻度的にあんまり変わらなかったりしますからね。投げる投げる、厳しい。勝ったのは俺くん。じゃあ俺と大平さん、投げ地獄とはこのことです。太平さんと大平さん、
あ、まだゼロ回戦してる。さあ、大平さんの95回、大平さんのやつですね。さあ、仕掛けたのは大平さんですが、どうなって。大平さんが硬いですね。ああ、捕まれちゃった。で、これはピンチ。確かにハンマーですね。ハンマーですね。この色でハンマーはもうごめん言わずもがな。あ、当たっちゃった。あー、大平さんこういうとこがいいですね。さあ、これも入ってきて、あー、まあ念のため。まあまあ足りてったとは思いますけど、まあ2発当たって後ろ行っても死んでるんで。さあ、ダメージゲット。ゲージはないので貼れず、大平さんをなんとか押し返したいんですが、まあ、ゲージもね溜まっちゃってるんで。おーおーおお、置きがうまい。さあ、ダメ端をゲットしてたんですが、ダッシュ投げで入れ替わって、おお、待ち合わせは上。ああ、大丈夫。その投げ無敵あんの。さあ、ファイナルラウンド。森田さんの方がゲージは大丈夫、いい感じ。おお、これはうまい。さあ、ハンマー入って、画面端。打っちゃって、払わないかな？払わず。ああ、やぐる、勝てる。公式ゲージはないんですが、これで1個入って、これは拾えず。さあ、ダメージ効率は悪いものの、画面端を維持しているので、あ、これは偉いかも。うん、大変さんが押し切って勝利。あ、でもお前だ。あ、俺だ。俺です。セーフ。俺の試合近いからそのままハラノにやってもらおうと思ったら、そのままハラノじゃねえ、ゴーだったわ。さあ、ゴーチョキネーで次がティーラ君と俺。大城さんね、ハンマーもギアスもどっちも使うんですけど、最近の救護には、最近のユリエンにはハンマーもあったんですよ。さて、ここから16人、本日1です。1、石崎です。さあ、通常の、いわゆる16人トーナメントになります。ユリアン、エルナ、どうなんでしょうね。ジョギーぐらいのカードだと思うんですけど、エレナも小山は特に、まあ、エレナも基本的にはやっぱりレアキャラの枠が強いなので、手当たりできない人も多いんじゃないですか。はい、ベスト16です。さあ、懸垂でエレナ側が体力ハンドゲット。うわっはっ、食らって投げる。エクスみたいな。ヘッドリープ、ジャクタ、ジャクスピア、ジャクタチョップと、コンボでもう一枚。しっかりガード固めて、寄ってきたらラウンドアシト。うわー、ちょっと。ナイスガード。あれ、台足なんですけど、エルナの。あれ、下風呂した後で、肘最速で擦ると多分当たりません。確か。飛び、あの、台足ね、姿勢が低すぎて肘の反対の下にいます。あ、戻ってきた。待ってて、それがチョップで終わる。ユリアンの時間、80系が投げ漏れなの。若干効いてないってことじゃないでしょうけど。
リフト追ってこれは入る。さあブレイブもう1本あるのでチャンス作れた。投げが技の叱りに押し置きチョップ下がったのは5。じゃあティーラ君と俺です。ちょっとたたく前に寝っ転がっちゃってましたね。さあ、たい平さんとティーラ君アレック・ユリアンですね。さあ、さすがにたい平さんが貫禄を見せそうな感じですが、ティーラ君のね伸びがありますからね。さあ、アレクがゲージが溜まるまではもうタックルほぼ打ち放題。もう角派もしっかり。ああこれはよくあるやつ。ハメキャラの宿命です。おお。さあしのいだ。あるぞこれは。ある。さあどうする。中断。ティーラ君が先制。ファイターズレディエンゲージ。おっ、大変さのこの大足への攪拌がしっかりしてる。さあ先ほどはしのいだティーラ君ですが、まあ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 、おっと張りそうな雰囲気を出して張らず。まあまあゲージ持ってないですか。さあここはしっかりと太平さんが持ってファイナルラウンド。ゲージはお互いほぼ2本。おっとローで削ってから、あーっとこれはかくらない。これは美味しいですね。下上が打っちゃって、また打っちゃってる。この人あーおっおっ、さあ画面端ゲットはどうなる。おーティーラ君ありがとう。さあ太平さんの実況が確定しました。次が伝説の幕切れやりすぎました。まあ幕開けから幕切れまでお前産業だからな。高橋さん早かったわ。しかも3カードで本当だよ。セットバット読みの2次コースだったんですが、さすがにやりすぎました。伝説はね、そう表現やっていいもんじゃないので、ね、次のタイターをご期待ください。さあ、結構珍しい組み合わせかも。竹田はですね、確かに割とコンスタントに大山にいる2人ではあるんですけど、ただ最近、社長はスト5の竜に、はい、持ってこなくてして、そうですね、はい、これは竜使いなんですね。あのマジで、回転から回転まで一緒やってる。完全にお熱です。竜の一心が気持ちよさすぎて、おさらさんになってる。背中がもう竜使いっぽい。そうね、だいぶ喋ってました。もともと豪気だったんだ。もともと豪気だったんだ。エルフォルテなんだし。そんな要素ねえぞ。これは必須の豪気使いやみたいな。あ画面はいいでしょう。あー、たまるぞ。テープボディやるのここで。しのげるが、おー、ナイスか。お足パームが当たる、動いちゃったかな。苦笑いの社長、こっちから見える竜ならば全てが繋がっていた。そう実況説明から見ると、2ピーカーだけそう顔が見える。チラッと、チラッと、いい顔した時は実況に落ちました。さあ、どうして中盤来ると怖いわ。なんだよ今の9号発生したのかぐらい。本当だよ、技振ってました。さあ前方から崩していって、
ここからどうする。おっ、結構スタート脇見えてましたね。裏当てだったか、ちょっと熱芸からの修正はきついか。いる、なる元気になった。そろそろ V トリガーが V がおー高い。遠征はこれはなんとか作れたが、一瞬待ちましたね、ハンマー的なものおそらく。だったった、ダイパン1回。さあ、もう釣れた。いい振り、いい振り。なんかいろんな感情が詰まったリープリープでしたね、今ね。あばばばばみたいな。賢い主婦の収納術ぐらい綺麗に隙間見つけてましたね、今。この V 取り強くない？強いんや、この V 取り。このゲームのこの V 取りね、1試合下手したら3回あるんだよ。まあ、スカリにしっかり発動して、ちょっと、結果オーライ。まあ、やっぱ硬いっすね。さすがにコモクは届かないが、手前の力投げ、ちょっとリズム変えてきた。シャートン、いきなりのミューズは、あ、下入れんのここ。これはテンプで体力取るが、そんな下、これはまあ残りますが、いかないテンプ。おお、見えている。おじき反応いいんですよ。さあ、タクラソフィアもう無理しなくて。遅くないわ、遅くないの。うわ、後ろ投げ待ちありました。勝ったのは DKD、 じゃあクニとアルファ。We await your return, warrior. クニアルファ試合だよ。多分近い端っこに向かっていくんじゃないですかね。最初ね、選べん、あ、選べないのか。選べないはず。近い、あ、そうかそうか、近い端っこに。自分が画面端を背負ってても、掴んだら後ろ向いていけるみたいなね。そうだね、確かに。さあ、クニアルファ、もはやもう名物みたいになってきました。別に僕一切仕組んでないんですが、全然当たってますから。あー。衝撃が長いっすね。そうっす。まあ、月2回は当たってる。切れてるね、あの顔は。でもまあ、割と勝ったり負けたりの印象ですけど。まあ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 。さあ、もはやもう風物詩になりましたね。アルファの色は毎回違う。龍の免罪符を存分にこう振りかざしてきますから、ね。こっちは龍だぞっつって、全てをやってくるので。いい相手ならいいかな。これは、バッケた。今のやばいね。お前帰ってくるんだろう。ハメが早いということは遅らせることもできるということです。しっかり割ってました。いや、今下の方消えてたところでちゃんと溜まってるから。やべえな今の。あの画面が上にスクロールするっていうシステムの中で珍しく有利に働いたんじゃないですか。下が見えないということ。確かに。さあ、これはクニペースだ。5番ピザ。さあ、こっからこちらか。さあ、今度はクニの産地が真っ赤っかるって言われる。アルファならワンチャンつってクニは連打諦めませんでした。ただね、さすがにやり慣れてるだけあってね、大達に例えば大パンでちゃんとお釣り入れたりとか。あ、そうですね。あの、国対策というか、電磁流対策みたいなものは結構仕上がってるんですよ。うわ、逃がさない。いいお話もあるー。赤だ。うわ、死んじゃった。国でした。勝ったのは国でした。強。じゃあ、草壁すぎよ。草壁すぎよで死ねばいいんでやんすですよね、今ね。 We await your return, warrior. この竜巻には全て殺意がこもってます。そうなんだよな。Welcome to the world of Superman. 一切楽しくみました。 Are you ready?
神社とか行った方がいいんじゃないですか。お話した方がいい。さあ草壁杉尾ペア、最近の大山若手筆頭の2人と言っていいでしょうか。そうですね。おお、マジでそういうこともするようになっちゃった。さあ杉尾くん、まあやっぱりピラゾワというところは枠なんですが、あのネクロとかエレナとかアレクとかの体勢は多分大山に周囲ではだいぶついてると思うんです。そうですね。確かにこの角ね、なかなか難しいと思うんだけどね、この最初のところは。あー、これは寄っちゃうかな。寄りますね。さあ、3本はできるんだが、これはゲームを受けるんじゃない。はい、できる。仕事は忙しくなきゃいけないな。高橋さん待ってます。待ってます。いや、そこね、ちょいちょいなんだろう、あのテクイン部分も見せてくるんですが、はい、まあ大山って場所が場所だけになかなかまだ勝ちもしかないんじゃないですか。一回タマコンに勝ったりもしてるんですよ。おお、だー、ジャック中暴れ。さあ画面足入れ替えて、おお、マジか。取ったと思ったけど、おお、マジ。大きさは激しい。さあ、どうやって取り返す。どこだが、はい、ジリジリしてる。さあ、ここはもう通ったらダルシムですね、これは。これはもうね、あー、さあ、いった。もう基本的には負けてる方が行くしかないんですが、リバサデンジはマジか。大暴れでした、ね、暴れでした。あのは草壁くんと、じゃあ、三沢太郎騎士でお願いします。そうか、次社長国。なるほど。さあ、ミスターは、タロッチということで、タロちゃんも久々、ミサさんもちょっと久しぶりか。確か今週末のマニアックス出るようなことなので、ただね、例年に比べてあのやってる期間が長いので、そう、どんどんパワーアップしてますね。とね、クニー、トックラ、ミサーとかで確かということで、まあ、トックラがいますね。確かに、まあいつはもうしょうがない、3月確かに、そうですね、難しいです。いやー、イエキサーステルサーバレーしっかりしてました。これは残りません。さあ、ただ準備ほぼゲージなし。天が、いやね、一応取ってるんでね、早めにゴリゴリで押せるとだいぶ状況変わってきますが、それができないのもチュンリーだったりします。この機動力なかなかずるいなってとこですね。あるさあ、人体決まって、まあ、どうしてもね、ゲージを吐きながら行くことになりますよね。だーちょっと吐きて、準備1個作ったが、準備側はまだ使いにくい。このシチュエーションはもういけるのかな。投げて、酒は押し切る。ダイそこで前飛び。膝ゲージが溜まった状態でファイナルラウンドですね。ヒノさんもお待ちしてます。そうね、お待ちしております。お互いいけるゲージだが、まあ、先ほどと同じような方向を1回目。しましょう、タッカーバリア。じゃあ強いしゃがみぐらいで放浴戦。あー、めくりの対応も完璧、お見事。なかったら太郎ちゃん、じゃあルーさんと赤ガエル。はい、先です。あれ、赤ガエルさんいた今。全然いけずだな。さあ、太郎さんがしっかり勝利しましたね。で、はい、ルーさん来た。で、その次が、ごめんなさい、お待たせしました、オリオ KT なので待っといてねと。大丈夫。さあ、前回ですね、
ドカキンには負けないという名言を残した時以来に書いてあります。確かに、はい、あの時のやつは強かったというわけで憧れてる。今日は課金してんのかしら。前飛びにはしゃがみで立てたいけど、こうなるとなー、うわー、やはー、激しいねこれ。どこに何の動画があるか全て知ってる。動きはこれは課金の力の可能性が全勝ちしましたね。真面目な話するとね、ビリアも結局画面死んじゃったからね。あれしんどいからな。そうですね。あー、お見事、中盤激戦やり。トンガード、あっとっと赤とっつトラックスうまい。タックル裏当てて画面足入れ替えて、今手前バリ、あーいやらしいテリブルで、あーたっとたぶんどこに行けるかに、ライフラーマン。なるほど、残ったことでね、ちょっとゲージも溜まったんで、そうさんとしては十分いけそうなゲージ量です。あれはちょっとね、時間には適切に使うキャラなので、一回赤に振られてる、ああ、やっちゃう、もう跳ねる、跳ねる、じゃあ、カナちゃんのしたものとかしてましたね。あるか、しかし投げパワーボム、ちょっとだけ歩きましたね今。2回の読み合い、ちょっとラッチョフワッカーどうしてきた。バッタラルさん、冷静に無課金、今日は無課金でした。はい、じゃあ KT 君とオリュウ君です。オリュウどこ行った、オリュウ、バキンでも勝てる、バキン、はい、次回のバキン期待しましょう。バキンっていうのはフリップ台のことです。金払ってないそんなことじゃない。さあ1回戦最終試合、イケイケオリュウ初めてやるまであるんだ。あーなるほどですね、うん、あ、普段アルファとかとはやってるでしょうが、まあこのレベルの準備を大体出することがどうなるかっていうね。やっぱり厳しい、厳しい、誰もが通るこの、どうすんだこれみたいな。そうね、あーしっかり待って中はこうよ。あれ、こっちも完備、まあ、中盤陣が決めたが、けのゲージがない。あーこうやって準備ゲージが溜まります。そして終わります。試合すんだこれ、試合が早い。勝ったのはオリくん、じゃあゴーとティーラくん。ちょっと前ね、僕とか山倉くんとかでね、なんかチューリー使ってやりましたけど、基礎の出来が比じゃない。ティーラくん試合だよ。あとお前や、はい、ゴーや。はい、ティーラくん、新作があまり出てない週だったな、きっと。ああ、そうだね。そういうことです。さあ、ここからベスト8です。で、マジックミラゴ VS ティーラーレ、ティーラ君です。次は武田邦なので、近く行っといてください。一先なんで試合が早いです、今日は。さあ、ユリアレ君。このカード多いな。さっきは僕は負けてしまいましたが、さあ、ゴーはどうか。コパンで固めてテリブル、惜しい。キューパーの上で画面端、EX フラッチはいい技ですね。これはしのげるか、スフィアダネの今。マジか。あー、中盤で追い返す。ちょっと浅めです。いや、多すぎはね、昔から大山はユリアとフォークスマン。によって5人ぐらい、水曜日すら5人ぐらい。ダッシュコンしたっけ、そう、ドローンだと使っていく。普段ユリアンからするとね、ダイヤシー EXL もあるんで、フルスピードがいいんですが、あると大変。しかし、その後は、アレクがゴリゴリ前に来て、またティーラーだと。キューパンダイスピアは、タイプのバリエーション。
これはそうだ。あー、いい位置張りましたね。まあ、ちょっとここまではいけなかったか。そうですね、後ろに張って投げる。ちょっと肘よりはトップの方がゲージ溜まったから OK でしょう。このファイナルラウンド、エクセルボー、打ち込んできた。ライフラー、この対策も兼ねてるライフラーですよ。うわー、うまい。左レイドで画面端戻す。これはかわして、ねえ、ユリアの中足に感じで追い込めたりする、追い返せたりするんですが、これは狙いか。ガークにはちょっと行かず、ダブだけのセンターです。これダイエリス、画面を押してもう1枚持ってるのでさらに行きたい。はい、奪い合いに相打ち。さあティーラ君、これでベスト4、ユリアンキラーみたいになってやがる。じゃあ武田邦です。武田邦です。ティーラ君うめえな。さあマイク握ってたユリアンの2人が迎えなきゃいけないな。さあ画面はなんか大山なんだろう、一時よく見たそしてよく社長が泣いてた組み合わせ。さあ次はここは、ちなみに先週も社長いたんですが、ヒットファイブやってて最後にやっとっとこういうこともある。先週確かファイナルで確かに閉店直前のファイナルラストマッチで負けてましたので、リベンジリベンジじゃないんですが、さあ絶唱くぐりはちょっと話題になってたのがいろいろ出るかどうか。これは本来は絶唱で0ドット、ちょっと遅らせるでしょと。さあまずは TDB 手前落ち、大パン赤取ってる。ちょっと投げは失ってしまった。半分竜巻タイミングずらすが、これはくぐれてない。ベンジーン熱唱がちょっと遅かった。ゲームが A 持ってて開幕ですぞ。 A は下がった波動拳、固めが始まる。理由的にはこれは OK でしょう。やったけど純粋にやったら大撃のつけ方みたいだったけど、わあいい反撃投げる。乗ってまだしのいわここは灼熱リバーサル打った。投げー強えなー、勝った楽に。じゃあ次が草壁太郎吉、草壁太郎吉。TKD さんは高橋をやりに行きましたね。高橋を、高橋に変身してきました。ちょっと話題になって接触部に対して中国とぶち当てるみたいなあのツイッターのやつが出るのかと思いました。次回に終わってるかなりギリギリをくぐっていきましたね。そう、ベスト8第3試合、草壁ネクロ VS タロキジュンリー。ああこれやってて、まあ、どれもどれですけど最初の壁はこのチュンリーでしょう。ジュンリー、ジュンリーになるんだと思います。まあ、一部よね、あのチュンリー好きだよっていうチュンリーでやるんですけど、なかなかね、まれな例がありますね。しかし大会はコンクリート僕は冷蔵庫と申しました。この発見判定は何て言うんでしょう、今は冷蔵庫でいいですか。
この時代で許されていい判定ボンジャー電気通ってますか家電クラスだ厳しい。あー、これはチャンスくれた。ここがセーフ。あ、投げて中パックは拾えるだが、サイド攻める。高く飛びで逃げられるので前には行ってくれ。飛び込み乗車、我慢したが後ろ投げ、ガードして、当たった。チューリンガンガードでしたね今ね。まあ変なもん食らって置き去りでピヨっちゃうのがまずいんで。まあ、そうね、間違いない。投げられた方がマシだ。当たった、当たった。どこせいか。こんないか。勝ったな、父ちゃん。じゃあルーオリュー、ルーオリュー。ルーさんとオリュくんです。で次はティーラくんに。おーマジか。ティーラくん大体月1ぐらいで来るんで、大体はずーっとくに最後からその後からで倒して帰る。オリ君が冗談マジにどんな声かけないんで。確かにね、ちょっと出てなかったけど、まあ久々ですから、ね、さあオリ君はユリアン2回目。また、まあ、準備側には絶対繊細なものが求められるので、完全作りやすいって意味ではユリアンはこういう時に希望が出てるんですけど、これはひよっちゃん行っております。オルくんがやることないと見下ろされちまったらちょっと想定外。試合の中でリズムを作れるか。そしてコパン固めはで下がっ、あのコパン固めしてて下がってちょっとちゃんとケアしながらこういうことすんだよな。何通り見えてんだよ。おお、そして最強100です。膝からとサッティの投げね。強い技と行動をどんどん思い出します、はい、ちなみに見た目以上にいろんな複合入力、まあ、世に言うズルをしてます。じゃあ一気に取り返す。なんか確かにあれだな、あれだと思った。さあしかしユリアンがゴリゴリいく、浮いてて、これはタックル、タックル、おーおーおおちゃい崩れない、圧倒的リード。うまい、上だけ潰してユリアンがまだ下がれます。いい手から打つ。さあ亀足持ってって逃げてく。ダーン、2本で中8点ダーン。ギリギリのとこでしたがルーさん勝利。じゃあクニティーラ、さあ日頃の練習が出ますよ。さあ僕はなんでしょう、無表情になっている日々をずっと見ているので、ここで挽回してほしいです。我々はもうね、ティーラ君に優勝してもらうしかないですから、ね、残念ながら。あとはサンダーフォーしかないです。ちょっとでも上に行けるように応援するしかないです。ティーラ君が優勝したら、まあ、大平さんは俺に負けたって。いや、俺もお前もここだよ。いや、俺2回勝ってますよ。なるほど。この場合だとどうしようかな、元気にしようかな。さあしかし画面は無常、現実は非常である。あマジか、クロスショットで逃げらんない。本当にこのキャラスタンチ長いの。普通に長いです。長いんだけどさ、見たまんまです。やっぱり13秒で終わっちゃうのか。大ラウンド、やばい。とにかく画面をしよう。いやすごいね、もう寄っちゃいかんのよね。結局ゴリゴリやり合うしか勝ちにはないんですけど、あれか逃げ切れないでしょうね。そうね、これは
ません修行の日々は続きまーす勝った楽にじゃあタロクシルWe await your return. 修行の日々は続きます。あの龍の勝ちセリフを送りましょう。強くなるそれがいい。ゲームが早かった、ね。さあ、準決勝第2試合、国の相手がこれで決まります。タロクシルにバーサスルーユリアン。まあ、キャラで考えると国さんはユリアンに勝ってほしい。なんだろうそれだとどうなるんですかねもう、もうこの場合も、まあ、多分人を交じるからなとも言えたろうだからルーやってる人にいいわやだろうやっぱりねサルさんのチュンリーさんはこのぴょんこぴょんこですね技を振ったり振らなかったりしてそうですねジャンプ体型を基準に振り回したいことですがこうなると結局はいかないああ、多分チンパンが出なかったかな、うんユリアンもう一枚ハッカー迷いますこれはフィニッシュバーフィニッシュバー投げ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 あのねウェイジスとパンダイタックルとかで知らない状況であのゲージ残りはマジ使いたくて使うかどうか迷うそうですね次地獄っすからねやっぱワンコンで殺せるかどうかの状況でしたからねなのでもう触りに行くというそうだしタノちゃんのコパンとかがマジでうまいあーいい中足もよく小足で落とすヘッドにも対応するこれはねユリアンのお時間の可能性が危ない痛いやしちゃったか、まあ、やるしかないっていうのもある狙ったかも狙ったかしましたね、ダッシュ壊しで止まってしまったかったのは太郎ちゃんじゃあそのまま決勝ユリアン使いから見るといろいろざわっとするとこあったんですけど結構厳しかったです曲を積んで曲を積んできたって言うんですよおばあちゃん助けたんですか分かんないけどただあいつが外でどんなに毒積んでようと毎週大山で使い果たしてる気はするんだよというわけで決勝ですおおマジかさすがに漏れたおお逃がさないゲンキックいいなダイヤして助かったようになってんだ確かにこれはさん間合い取りがすごい完璧ですさすがに厳しいか、まあ、なんか全般を通じてダッシュダッシュダッシュダさあラウンドは取られたがゲージはないのでワンワンモードあー取れなかった待ったその上で竜巻なさないのマジで偉いだよしはいはい、ここで使う発射マンタスマキト状況的にどうだろうなまあ振りの方がきついかこうなるともう厳しいがうまく逃げてあ画面端出したら面白いでしょううわ仕込んでたブロッピーだ強力戦でさあ端から端ゲージがたまるかと思いきや間に合わない最後も筋肉でした本日優勝はクニー3番切れてる切れてるでしたね設定変えますはいはいって書かれとるかや